こんにちは、まるです。今日はですね、先日、私の動画の方にコメントしてくださった方がいまして、その人曰くこのウォーハンマーのクラフト機能である、シュライン・オブ・ソレースの、機能がいまいちよくわからないということで、攻略サイトとかあるかなと思ってちょっと調べてみたんですけど、日本語のその紹介されてるサイトがなかったので、この際だから自分の動画でね紹介できたらどうかなと思いまして、今日撮りました。では早速見ていきましょう。でクラフト機能ね、主にこの2つあるんですが、まずこちらの法事から見ていきましょう。まずヒューズ機能ですね。こちらは、左に何か項目あるんですが、例えばこの、何でもいいんですが、トゥルーフライトロングボウ1個、2個、3個、4個、5つですね、入れて、今はこのね、トゥルーフライトロングボウ全部同じ武器をやったので、この武器の上位武器が 100% で作ることができます。例えば1個でもこう違うソードとかね入れると、ここはハテナマークになって何ができるかわからないけど、その1個上の武器をね、1個上のランクの武器を作ることができます。ちょっと作ってみましょうか。ほい、ポチッとな。お、トゥルーフライトロングボウの、オレンジ武器が作れましたね。ほうほうほう。能力が、ほうほうほう。スカルクラッカー。ほうほうほう。で、次に、このアップグレードですね。今作った武器でもいいんですが、これかな。こちらをはめていただいて、3つ、これはオレンジ武器なので3つ、能力がありますが、この能力をね、付加させるにはこのアンロックする必要がありまして、これをアップグレードすることによって解除することができます。その際に石が消費してしまうんですが、こういう感じで解除できます。で次にこのサルベージですね。こちらは、例えばいらなくなった武器やねトリンケットなどを、こちらのバケツの方にね、例えばこれでいいか、これをドラッグして離してもらうと、今捨てたねそのランクの石を獲得することができます。そのね、でこの機能は終わりで、次にこの、シュライン・オブ・ソレースの方を見ていきましょう。まずプレイ、こちらは、この真ん中に項目がありますが、上からこれがドワーフですね。でこれがソルジャー、こちらがエルフ、こちらがウィザード、でこれがウィッチハンターになります。例えばエルフの武器が欲しい時にこのエルフをはめてもらって、これが近接武器か遠距離武器、またはそのどちらかランダムで作ることができます。で例えばこの近接武器が欲しい、エルフの近接武器が欲しいということを選択してもらって、次にこのランク石に応じてランクの武器が作ることができます。例えば青武器、今回は緑石欲しいという時に選択してもらってボタンを押すと
そのエルフの緑のね武器を作ることができました。まあこんな機能です。で次にこのオーファーですね。まあ先ほど作った、トゥルーフライトロングボウ、これにしましょう。例えばこれの能力トレイトっていうんですが、そのトレイトが気に入らないということ気に入らないときに、このオーファーの機能で、完全にランダムで石を消費して、書き換えることができます。ちょっとやってみましょうか。このようにで今までのトレイトか、それとも新しく、能力を書き換えたトレイトか、選択することができます。まあ、新しく作った方にしたいときはこのセレクトを押すと新しくできます。まあ、そんな機能ですね。で次にこのインボケートですね。こちらは今例えばまあこれでいいか、ロングボウの能力トレイトをのこのパーセンテージですね、これを上げることができます。まあそのランクの武器のね石を消費してしまうんですが、パーセンテージをね上げることができます。まあちょっとやってみましょう。今7点、この武器の 7.5% なんですが、お上がりましたね。 9.6 で、上げることができました。まあ、限界値である 12% まで上げることができるんですが、まあ、毎回上がるか下がるか、まあ、その辺はランダムなので、分からない感じですね。とまあ一通り、紹介したんですが、お分かりいただけたでしょうか。まあ、クラフト機能は、以上ですね。で、またね、本編の方も動画上げていきますので、そちらでまた、会いましょう。 あとそれから YouTube チャンネルのチャンネル登録、していただけたら嬉しいです。またねプレイ動画上げますんでお願いします。ではでは、ご視聴ありがとうございました。また見てください。バイバイ。